最後ですが、一番前のお席、お膝の上をお散歩しに行きます。皆様、お膝の準備をお願いいたします。お荷物はお席の下に置いて、手は後ろに回してご覧ください。小さなお膝もお邪魔します。お椅子に深く腰掛けて、お膝の上は広くしてお待ちください。さて、お膝の準備はよろしいでしょうか。それでは早速次の猫を呼んでみましょう。皆様、正面塀の上にご注目。サルト、白い大きな猫がやってきました。やってきたのはミックスの男の子、お名前はサルトと言います。それでは端からお散歩スタートしていきましょう。お邪魔します。改めてご紹介します。お散歩に登場してくれたのはミックスの男の子、お名前はサルトと言います。実はサルト、キャットストリートに来る前に保護された保護猫。今では人が大好きになったので、大勢の人の前でも堂々とお散歩ができるようになりました。皆様、サルトの尻尾にご注目。まっすぐピーンとなっています。これは猫が集中して楽しんでいる証拠。楽しんでお散歩してくれているようですね。